では時間になりましたので、まあ、スライドを見ていただくと、ちょっとあの堅苦しいタイトルで、まあ、レンタルサーバー事業者から見た、まあ、コミュニティとの今後の関わりというふうに書いてありますけれども、ちょっと、まあ、せっかくホスティング会社の担当者が、まあ、こう一堂に会するのは、まあ、ワードキャンプならではという、状態なので、まあまあ、皆さんから、まあ、ホスティングのメンバーに聞きたいこととか、逆にあの我々から、まあ、ユーザーの皆さんにお伝えしたいこととか、まあ、そういう面でいろいろと、ディスカッション含めてやっていきたいなと思います。まず自己紹介からいきましょうか。はい、はい、皆さんこんにちは。ワイクサーバーの堀江と申します。よろしくお願いいたします。まあ、こんな感じでつらつらと書いてるんですけれども、まあ、2015年の1月からエクサーバーに入りまして、現在になっております。で、現状なんですけれども、私11月から、もう1社加わって入っておりまして、現状エクサーバーの人 と、LRM という、情報セキュリティのコンサルティングと、あと、SaaS のサービスを提供する会社と、ずっとこれ実は高校生の頃から入っている、今は NPO になりましたけども、元々市民グループだった赤字インターネットバーズというところにもの理事という3つの、まあ、肩書きといいますか、役職を持って、現状やっているというのが私の経歴というか業務業になっております。で、あとコミュニティとしては、カスタマーサポートに関するビアバッシュということで、カスタマーサービスについてドリンクが縦にあった語り合う、ミートアップということで CS ビアバッシュ大阪というものと、あと先ほど下でセッションもちょっとしてましたけれども、関西ワードプレスミートアップの、神戸の開催分を現状担当しているといったいろいろやってますよという、自己紹介になっております。で、まあ、私のエクサーバー、ね、ですけれども、おかげさまで、ご意向いただいておりまして、まあ、名前の関するエクサーバーというサービスと、あと右側にあります WPX、直近では新しい、WPX スピードというサービスに改めまして、現状提供しております。で、直近ですね、もちろん、サービスの強化並びにハードウェアの更新だとかで、通じてですね、最速の環境、最高の環境というのを提供し続けているんですが、直近の本当の大きなトピックといいますのが、この画面に出てきております右下のところですね、私ども、5% 還元ですねキャッシュレス決済すると 5% 還元というのが対応しましたので、同じ価格でも 5% お得になりますよというのをここでは、強調しておきたく思います。はい、それではエクサーバーから来ております。よろしくお願いいたします。谷口さん来ますか。あ、こんにちは。桜インターネットの谷口と申します。よろしくお願いします。ですね、桜インターネットでは、桜のレンタルサーバーとか、SSL 証明書とか、あとドメインの販売とか、あと CDN のサービス企画をさせていただいております。最近ですね、デスストランディングっていうゲームにすごいハマってて、メタルギアソリッドの監督が作ったやつなんですけど、荷物をずっと運び続けるっていうすごいゲームで、もし迷っている方がいらっしゃったらぜひ買ってください。で、コミュニティ活動についてですね、2年前ぐらいからちょっといろいろ登壇させていただくようになって、まあ、去年のワードキャンプ沖島でレンタルサーバーの選び方みたいな、セッションさせてもらったりとか、
あといつもブース対応してますので、まあ、なんか質問ある方はブースに来ていただければ、対応させていただきますと。で、今年のワードキャンプ東京の時に初めてコントリビューターデーで、ホスティングチームのなんかテーブルができてですね、まあ、ここにいる皆さんと、まあ、皆さんからお預かりしているワードプレスをどう快適に使っていただけるかみたいな感じで、まあ、情報共有したりとかっていう、活動をしていたりとかですね。で、あと今日もやらせてもらったんですけれども、ワードプレスインストールハンズオンっていうのとか、PHP バージョンアップハンズオンみたいな、まあ、我々がいるところで直接 PHP のバージョン上げてみようとか、ワードプレスインストールしてみようみたいな感じのハンズオンを、やらせてもらったりとか。で、その場で、なんていうんですかね、この人、あ、こういうところで詰まってるんだなっていうのを見て、まあ、会社に戻って、こうサービスの改善につなげてるみたいな感じの仕事をしています。はい。で、さくらのレンタルサーバーですね。まあ、こんな感じのサイトがありまして、ちょっと下に見切れてる524円のスタンダードプランというのが一番、ワードプレスが使えて安いプランなんですけれども、まあ、結構、性能とかも最近こだわって作っているので、まあ、安いながらも、かなり安心してお使いいただけるサービスになっておりますし、上の方のプラン、言っていただければ、法人の方の、サイトとかメールとかをホスティングすることもできますので、もしよろしければブースお越しいただければクーポンもありますのでよろしくお願いしますと。はい、以上です。はい、GMO ペパボの淵野と申します。私はですね、ペパボで、ロリポップレンタルサーバーとロリポップマネージドクラウドっていう2つの、ロリポップブランドでやってるサービスの担当マネージャーをしています。で、ワードキャンプはですね、大体、ここ3年ぐらいは、来ていて、さっきさくらの谷口さんが言ったやつには大体いますっていう感じですね。今日もスポンサーブースとかにはずっといるので、もしこの、まあ、今日のお話聞いて興味を持たれた方はぜひお立ち寄りいただければなと思います。で、GMO ペパブレスのホスティングサービスと、あとドメインのサービス4つほどやってまして、まあ、ロリポップブランドの2つのサービス、あとヘテムルっていうのと、あと、まあ、ドメインのムーブドメインっていうのをやっているので、まあ、もしかしたらこの中でもお使いいただいている方がいらっしゃるんじゃないかなと思います。で、僕はロリポップ担当しているので、最近いろいろやってるんですけど、ここ3年ぐらいワードキャンプとか、あとはワードプレスのコミュニティの方に参加させていただく中で、まあいろいろちょっとロリポに対してですね、まあ厳しい意見とかたくさんいただいてたんで、ちょっと言われっぱなしのなのが悔しいのかなと思って、いろいろまあ、こういうしてほしいんだよねっていう声を、まあ、きちんと反映したハイスピードプランっていうのを、今年の9月に作ることができたんで、このハイスピードプランですね、このワードプレスコミュニティの皆さんの英知の結集ですので、ぜひお試しいただければなと思います。はい、ということで今日よろしくお願いします。デジタルキューブの岡本と申します。サーバーレスのサーバーコミュニティなんですけど、サーバーレスのワードプレスっていうなんかよくわからないことをやってます。で、これもそうですね、最近長くて、で、一応デジタルキューブシフターもやってるんですけれども、もう一つアミモトっていうサーバーもやってます。今日はこっちの方で来てるからになります。
で、僕はあの普段何をしているかというと大体ビール飲んでるんでビールの話しかできませんけれども、よろしくお願いします。で、今回進行役の方を務めさせていただくのが私、小島と申します。僕はですね、もともとファーストサーバーという、まあ、あんまりいいイメージのない会社で18年働いてたんですけども、先月辞めましてですね、皆さんと、ユーザーの立場から皆さんとこういうレンタルサーバーの皆さんとお話を、お伺いしたいなと思います。で、ワードキャップ大阪に関してはですね、2012年ぐらいからずっとスポンサー担当をさせていただいております。今日も3階のブースとかいろいろお世話させていただいてまして、今日前に出ていただいている会社さんの他にもですね、アズポケットさん、ミクソフトさんとか、あと GFO クラウドさんとか、カゴヤさんとか、いろんなレンタルサーバーの会社が協賛をいただいてますので、皆さんこれ終わってからとかですね、ぜひ上のブースの方に行っていただいて、皆さんが使っておられるレンタルサーバーの、まあ、ご担当者さんと喋る機会というのはあんまり、ないと思います。で、僕らも協賛して、ワードキャンプに協賛してですね、まあ、宣伝だろうとかって言われることが結構あるんですけれども、どちらかというと、まあ、こういうユーザーさんと直接お話しすることが、まあ、できるっていうのが、まあ、こういうブースとか、まあ、こういうコミュニティの世界で、皆さんと会って、で、まあ、サービスをどうしていったらいいのかとか、まあ、より良いものにしようということで、ユーザーさんの声を聞く機会として、ブースとかを出させていただいているので、皆さんぜひ、上でいろいろお話をさせていただければと思います。それではですね、ちょっとコンテンツの方に戻らさせていただいて、まあ、僕らがなんでこんなに、まあ、仲良く、まあ、普通同業者がこんなに集まって仲良く話すっていう 業界ってあんまりないと思うんですよね。建設会社とかでやっちゃうと談合って言われるんであんまりこういう、同業がこうやって話し、前に立って話すってことは、まあ、あんまりないと思います。で、僕らはまあこれ公式な話ではない、団体とかではないんですけれども、一応 JP ワードプレスホストコミュニティというような、名前をつけて、まあ、いろいろ活動をさせていただいてます。まあ、あんまりその全国的に何かをやってるというよりは、関西特に、桜さんも X さんも、まあ、パズさんもそうですし、デジキューさんは神戸で、西日本という意味では福岡で、トバボさん、西日本が結構レンタルサーバーの会社が非常に多いです。まあ、上先ほど言いましたように、ブースの方にはかごやさん、京都の会社とか、ミックスホストさんも、大阪ですよね、一応。なので関西非常に多いんで、いろいろ話をさせていただいてます。で、まあ、どういう活動をしているのかというところをちょっと堀江さんの方からご説明をいただければなと思いますので、コミュニティの目的とかいろいろお話をお願いいたします。はい、出ましたでしょうか。はい、では、JP ワードプレスホッツコミュニティとはということで、ご説明をいたします。こちらなんですけれども、もともと一番最初こう、ホスティング会社がこうワードプレスという枠で、どういったでしょう、まあ、横とのつながりというところについてはもともとありませんでした。で、2017年にですね、ワードプレスの 4.7.1 の脆弱性なのですが、こちらはについて見つかったときに、ワードプレスのコアの方で、対処する内容よりは、サーバー側ですね、サーバー側の設定で、回避できる内容であるというところで、まあ、これがインフラレイヤーで完全に防御可能という表現のところにつながってくるんですが、これについてですね、ホスティング会社の方に迅速にこうアナウンスができないものかというところで、まあ、当時いたコミュニティの方々、メンバーの方より、各社にコンタクトしてですね、コンバードプレスコミュニティとホスティング会社の連絡体制が確立されたというのが、このコミュニティの発生の契機になっております。で、主なコミュニケーションツールとしては、まあ、
ホスティング各社が参と、あと、ワードプレスコミュニティの、メンバーが参加した専用のスラック上で行っております。こちらは一般には非公開のスラックになります。ワードいわゆるワードスラックと言われている日本のコミュニティのスラックとはまた別で、稼働しているというものになります。で、こちらの目的なのですが、まずは一つは先ほど申し上げたようなセキュリティの情報の共有になります。で、あと、さらにはホストテストと言いまして、これ、まあ、エンジニアの業界で言うと、ユニットテストっていう表現の方がちょっと伝わりやすいかなと思うんですが、こういった、テストによる、まあ、インフラ企業側と、ワードプレスの互換性の向上と表現してるんですが、要は、レンタルサーバーの実際のお客様に提供している環境上で、ワードプレスのベータ版の、テストを6時間に1回、ぐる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 回してですね、で、その結果を、ワードプレスコミュニティにフィードバックするという、活動をしております。まあもちろん、あとベストプラクティス、最適な運用方法の共有であったりとか、またユーザーの皆さんに安心して、利用していただくための様々な情報の発信、まあ今回のこういう機会ですね、とかを実際にやっておりますと。で、参加企業及び団体ということで、私のメイクサーバーはじめ、かごやジャパン様、で、桜インターネット様、で、ジーモイペマーさん、で、私 IDC フロンティア、で、JP セキュアさんですね。で、あとは JP サート、あとワードプレスコミュニティという、各社が、現状入っております。で、実際に活動している内容の一つとして、先ほど申し上げたホストテストというものがありまして、実際にですね、その結果については、ワードプレス .org のサイト上で確認することができます。で、現状ですね、ちょっと左側のちょっと画面が見づらいんですけれども、現状、前に、出てきております、上から、上の左から4番目のところに、左から2番目です。すいません、失礼しました。にある、網元ですね、デジタルキューブ様。で、あと、2列目の左から3番目にある桜インターネット。で、一番下の列の左から2番目、3番目のところにある X サーバーが実際にユーザーに提供するサーバー上でユニットテストをして、その結果をフィードバックし続けているという、このホストテストに参加してやっております。で、またですね、こういったつながりの中で生まれたものとして、まあ、ズームアップ、ワードプレスに関する、ズームを使ったオンラインでのミートアップ、WP ズームアップですね。この12回目の時にはですね、ホスティングサービスを提供する各社の担当者がオンラインで集合してということで、実際にこのように、これ右側の写真なんですけども、これ桜インターネットさんの会議室にですね、私と、あと、ファーストサーバーとして、小島さんが、入ってですね、同じ部屋から、ミートアップで中継で結ぶというのをやりました。で、この時3社バラバラに、最初繋いでですね、ほんで、途中でカメラを切り替えるとなぜか同じ部屋に3人いたみたいな、そんなちょっと、ネタを仕込みながらさせてもらったものになっております。これ確か動画がウェブサイト上にあるんですよね、実際。YouTube にも上がってますので、また、時間を許す限りは、下の URL から見てもらえればと思います。あと、実際に先ほども、谷口さんの方からお話ありましたけれども、ワードキャンプのセッション登壇というのも、ここ直近、ホスティングが各社、しております。で、まあ、こちらには、昨年の、ワードキャンプ、については、それぞれで、各社登壇しておりまして、合計1、2、3、4、4本ですね。はい、4つのセッションで登壇させてもらってます。こちらは、wordpress.tv で確認することができますので、またご覧いただければと思います。はい、これで、コミュニティの説明と、まあ、ホストテスト等々の取り組みについてのご紹介といたします。ありがとうございます。はい、で、はい、で、今ですね、スライドでですね、質問を募集をしておりますので、もしよろしければ、こんなこと聞いてみたいっていうのを、QR コードでピッて取ってもらってですね、
スマホでカリカリと書いてもらえれば、後ほど質問に答えはしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。質問が一つあります。はい、あのですね、開発途中までやったんですけど、開発者が途中でちょっと退職しまして、中ラリーな状態でちょっと今置かれちゃってる状態で、この間ですね、担当者を再アサインしまして、そんなに遠くないところで、年度内には多分入るとは思います。すいません、ちょっといろいろお時間いただいてですが、やりますという。じゃあそこに、はい、入ります。はい、僕があります。はい、ロリポもヘテブルもやります。はい、今のところそのユニットテストで何かバグが発見されたっていうことはないんですよね、日本のレンタルサーバーで。まあ、堀江さんとか桜さんとかで。そうですね。フェイルドって赤い字で出てくるときあるんですよ。一瞬焦るんですけども、なんかそもそも上げてるソースがおかしかったみたいな話ですね。はい。で、あれフィードバックすると、直すのは、そのホスティング会社側じゃなくて、ワードプレスコミュニティ側が修正に入るんで、我々としては、あれをやることによって、最新版のワードプレスがリリースされて、サーバー上で動かないっていう事態を避けることができるんですよ。なので、まあ、言い換えると、あそこにロゴが載ってる会社のサーバーであれば、ワードプレスの最新版は安定して動くというのを一つ担保できる情報になります。そこに間もなくね、ジムオーケーパーさんも加わるという、そういった状況になっております。結構ね、新しいバージョンにするのが怖いとか、で止めておられる方って結構おられると思うんですけども、先ほど出たところは一回チェック済みということで、安心してバージョンアップをしてほしいなというふうに思います。ペパポさんのユニットテスト参加楽しみですと、もう問い合わせじゃないですけど反応が出てます。匿名でこれ質問ができますので、また後ほど質疑応答の時間はあるんですけども、まあ、手を挙げて何か質問するのはちょっと恥ずかしいなとか、こんな質問して、どうだろうかとか思うやつ、答えにくいやつはあるかもしれないですけれども、ぜひこの URL にアクセスいただいて、このセッション中に、書いていただいたものはこの時間に返答させていただきたいなというふうに思います。じゃあ一旦スライドをちょっと変えさせていただいてですね、今コミュニティの目的とか、ホストテストとかいろいろやっていただきましたということで、あとまあ、これワードキャンプの方でですね、まあ、昨日もしかして参加されている方もおられると思いますけども、コントリビューターデーということで、プラグインとか、翻訳をしたりとかっていう活動を、平日なんで参加できないという方もおられるかもしれないですけども、その中で、東京ですかね、谷口さんの方で、ミーティングをいろいろしたとか、ハンズオンしたという話をちょっとお聞かせいただけますでしょうか。その場でも全然全然、はい、昨日のコントリビューターデーと、ワードキャンプ東京の、コントリビューターデー、主にですね、我々って何かその場でちょっと成果を出すことがなかなかできないので、具体的な話をすると、今ホットなのは PHP のバージョンのライフサイクルっていうのが、焦点になっていて、要はまあ皆さん PHP5.6 とか 5.4 とか古い PHP を使っているお客様が非常に多いと。でその方々にどうやったら 7.3 とか 7.2 の新しい PHP を使ってもらえるかっていう、なんかうちはこういうのやってますとか、じゃあこういう感じで回しますみたいな感じの情報共有をして、PHP のバージョンってなんか上がると 2,3 倍ぐらい、合計からだと 2,3 倍ぐらい速くなるので、結果的に皆さんが、ワードプレスを快適に使えると。で、快適に使うためには我々はどうできるかっていう話を、シェアしたりとか。であとはフィッシングサイトが最近すごい増えていて、ワードプレスのパスワード簡単にしてるせいですごい暗くされる人が多いんですけれども、そういった人に対してこうどうアプローチして、そのパスワードをもっと簡単に、もっと難しいものにしてもらおうかみたいな感じの話をしたりっていうところですかね。はい、で、あと昨日はですね、コアの、
リードをやられてるマイクさんっていう方がいらっしゃってて、まあ、今日これから担当になると思うんですけれども、あのコアの方から、ホスティングに求めるものを聞くことができたり、まあ、我々もコアの方にこういうことしてほしいんですみたいな話ができたっていうのもすごい良かったかなと思います。はい、ちょっとあの昨日話をしてたんですけれども、あの、まあ、今ちょっと話が出たワードプレスの、まあ、クラックの話ですね。で、さくらさんの方で実際に統計を取られたのか、あのよく僕らは、まあ、バージョンアップちゃんとしてくださいねと、あのワードプレス本体とか、PHP とかバージョンアップをしてくださいというお話を、まあ、しつこいほど、まあ、サポートページに書いたり、メールを出したりいろいろしてるわけなんですけれども、それよりも改ざんの原因って9割がやっぱりパスワードの方が弱いっていう、クラックされる原因の9割はパスワードの脆弱性というのが非常に多いと。各社さんやっぱりそうですかね、皆さんの会社で。ペパボさん、どちらかというと個人の方が多いとかで、あと、簡単インストールの方で、まあ、僕は昔いたあのファストサーバーの方の簡単インストールは、簡単インストールするときにバリデーションがかかって、あまり簡単なパスワードだとインストールできないという機能を入れてたんですけれども、なかなかそういう機能がまだ入ってないところで、まあ、最初インストールするから、まあ、簡単なもんでいいやとか、ワードプレス側で出てくる文字列が難しすぎて覚えられないから、ついつい簡単なもんに再設定をしてしまってそのままにしておくというと、すぐワードプレスの方がクラックされて、まあ、今でしたら三井住友銀行の、フィッシングサイトを置かれたり、いろんな、メールの方で、大量にメールを送るスクリプトを置かれたりというような形で、僕らが勝手に、皆さんのサーバーを止めたりというような作業をやってます。改ざんってどれ日にどれぐらい起こってます、各社さん。あ、で、デジキさんの方は、まあ、静的でやられたり、マネージドされてるところで、あんまり。一番でもひどいのは、簡単インストールでワードプレスを設置して、そのままほっとく人がいる。あ、テストで必ずやりますもんね。ほっとかれて、適当なユーザーを作られる。なんかあるディレクトリでそれをやると、違う階層に、本番サイトを作ったときに本番サイトまでやられてしまうというので、テストサイトとかで気軽に1個作っておられるとか、まあ、これはいいやとか忘れてしまっているところもあると思うので、そういったところもきちんとバージョンアップしたり、パスワードを強固なものにするというのが非常に大事かなと思います。ペバボさんも多そうですよね。改ざんはですね、毎日必ず見つかってます。はいはい、で、まあ、大体皆さん自分がやられるとは思ってないっていうのがで、まあ、まさか自分がやられると思ってないだろうと思っても、三井住友銀行のフィッシングサイトにいつの間にかなっているとか、メール配信、スパムメール配信の未来にされているとか、っていうのも本当に日常茶飯事であって、で、まあ、改ざんされちゃうだけだったら、まあ、いや、まあ、自分が悪かったなだけで終わりなんですけど、フィッシングサイトとかって、その先に被害者が出るんですよね。犯罪の片棒を担ぐことになるので、本当に気をつけていただきたいなと。うち の, 周りにでもですね、それでフィッシングサイトに引っかかって30万円抜かれた人がいるので、本当に気をつけていただきたいなというのがあります。本当に今年はですね、ニュースにもなってましたけど、三井住友銀行のフィッシングめちゃめちゃ多くて、狙われまくっていたので、特に直近は本当にフィッシング、まあ、改ざんですね、本当に気をつけていただきたいなというのがあります。ムームードメインとかもドメインのサービスもやられてると思うので、変なドメイン取ってくる人いますよね。なんとかかんとか -smbc.jp みたいなやつとか、なんとかかんとかなんとか amazon.hoyoge みたいなドメイン、なんとかとか、本当にいろんなパターンがあって、うまくこうすり抜けてくるんですよね。はい、一応我々もその本当に特定の商標とかはバリデーションかけて、ちょっとなかなかいたちごっこで結構あるんで、スマホのブラウザで見ると URL の頭しか出てこない。そうです、後ろ切られてますからね。アマゾンなんとかなんとかを作る人も多いですね。僕らはね、なんかちょっと仕事上ドメイン見るのが趣味みたいなところがあって、
クロールのアドレスバーっていうところをちゃんと見る癖がついてるんですけど、皆さんはやっぱり最初のところだけちょっと見てやられるというのは非常に多いんで、まあ、そこだけ見て判断しないというのも、まあ、被害者にならないところというのも、まあ、一つ、覚えて帰ってほしいなというところと、あと、まあ、ニュースとかに出るのはどうしてもやっぱりどっかの地方団体がとか有名な企業のサイトが改ざんされたというふうに、多分狙われたあの人たちは改ざんされたんだなというふうに思われる方もおられるかもしれないですけども、自分のサイトが改ざんされるとかっていうわけじゃなくて、違うディレクトリーにそれこそ三井住友銀行のサイトが知らないうちにできてたっていうケース、だから自分のページをいくらずっと見続けても気づかないけども、まあ、犯罪の方も担いで、まあ、FTP のパスワードを抜かれたとかですね、そういうふうな時もありますので、十分ご注意いただければと思います。でこの辺でですね、いろいろ質問が来てますのでちょっとご紹介をしましょうか。先ほど PHP の話ありますけれども、PHP のバージョンを背後で上げてしまうというのはされないんですか？されない理由はどんなもんなんでしょうかと。勝手に上げてもいいよみたいな、なんでそれしないのというふうな、ご意見がありますけれども、まあ、僕らはPHP のバージョンが、まあ、午後の時代でずっと提供しているものもあれば、最近申し込むと何が基本になっているとか、なので午後の時代に申し込んだ人は午後のままにされているから、何かあるんだという時に、まあ、勝手に上げたらいいよというご意見もあるということですけども、勝手に上げてないですよね、皆さん。そうですね、上げてないですね。やっぱり上げてしまうと、ほんまは止まるはずがないんですけども、なんかエラーを吐いたりとかして、画面が真っ白とか、エラーメッセージだけが表示されるとかっていう事情がどうしても発生するので、コンテンツの表示を優先するという大前提に立つと、なかなかこちらで強制的に全部開け切ってしまうというのはできないですね。ただ例えばバージョン5やったら 5.6 点何々っていう、この何々っていうマイナーバージョンですね、ここについては当社もエクサバも、上げてます。であとはもう推奨バージョンを適宜切り替えて上げていって、お客様に切り替えていってくださいというような案内をするというやり方でやっています。でも一方であれですよね、さくらさんとかは結構バージョン7については結構上げていく方針でされてますよね。はい、はい、さくらのレンタルサーバーの場合はバージョン7系で、かつあまりその影響がないような変更がだけの場合は 7.1 から 7.2 みたいなバージョンアップはお客様のバージョンを上げてしまうこともあります。ただまあ、ちゃんと事前にテストとか検証して、これはやばそうだなっていうやつは上げないですし、あと5.4 とか 5.6 のお客様を7系に上げることっていうのは基本的に考えてはいない、今のところ考えてはいないですね。はい、お散歩はどんな感じですか？そうですね、私も基本的にお客様の、PHP のバージョンを勝手に上げるっていうことはしていなくて、まあ、さっき堀江さんもおっしゃってたように、やっぱりコンテンツどんなものが置かれてるかっていうのは基本的に我々は分からないので、まあ、本心としては上げたろうかぐらいになってるんですけど上げてしまうとやっぱり、多数のお客様が、まあサイト表示されなくなったりとかコンテンツ使えなくなったりとかっていうのが、まあ、あり得るというか、まあ、実際かなり下のバージョン切って強制的に上げたときはそういうのを見たりとかしてたので、まあ、基本的にはお客様自身でお客様の領域に関しては責任を持って上げていただくというのが基本的な立場にしています。網元とかシフターは逆にその辺はあまり気にせずにご提供されている感じですかね。シフターはもう必ず PHP 7.3、次も 7.4 にしようかなとか、ね、もうコアも最新のものが入るワードプレスは基本的に PHP 上げても僕らも安心して大丈夫なんですけども、なんだかんだいろんなオリジナルのプログラムとかが入ってるんじゃないかなという心配をしながら僕らはやってるんで、そのあたりもしワードプレスだけを使ってる方で PHP 古い方ぜひ新しいものに上げても、特に基本あんまり何か起こったっていうことは僕らもあんまり聞いたことが、
ないですので、あの古いやつをずっとそのままにしておられる方はですね、ぜひあの PHP7 の方にすると、皆さんのサイトも速くなりますし、速くなるということはサーバーの負荷も下がって、僕らもすごく安心してありがたいなという、ぜひあの PHP のバージョンとかあのそのままにしないでちょっと気にして、見るようにしていただきたいなと思います。次ですね、各社いわゆる格安レンタルサーバーの価格帯が月に250円から500円ぐらいになってきていると。で、まあ、価格ではあまり変わらない印象で速さなども遜色ない気がしていて、初心者であればどこをポイントとしてどのレンタルサーバーを決めればいいと思っていますかと。なかなか各社これPR になってしまうかもしれないんですけれども、一番安いのって今この中でいくとどうですか。100円なんで、100円からなんで。ああ、100円ってワードプレスも。ワードプレス使うのは、まあ、頑張ればできなくはないですけど、はい、基本的には250円のプランからですね。ああ。で、500円ぐらいかな。私は520円ぐらいですね。はい。エクさんが1500円。もっと安い。900円から。900円から。ですね。はい。初心者であればどこをポイントとしてどのレンタルサーバーを、値段も速さも備え変わりないでしょということですね。でもこれ意外と違いあるんですよ。あの差は縮まってるけども、やっぱりあの違いはあってですね、まあ、当社の場合だと、まあ、逆に言うとその多くいただいてるっていう部分はあるんですけれども、あの設備投資の方を優先してやっぱり、やり続けてますので、まあ、最新設備だよっていうのはあの改めて強調しておきたいと思います。はい、あと何かこうポイントとかありますか。ですね、あの去年のワードキャンプ小島で、私があのレンタルサーバーの選び方のポイントみたいなのを紹介したセッションがあって、45分でスラで100倍ぐらいなんですけど、それを見ていただけるとすごいあの分かるかもしれないですね。どっか上がってますか。あ、動画も上がってますか。動画上がってるんで、はい、あのそちらで見ていただけると、こういろんな違いがやっぱりなんかパッと見の機能って、みんなワードプレス動き回すってエクサボさん早いですとかっていう機能あるんですけれども、なんか実はこうここの使い勝手がちょっと違うみたいなのもあるので、結構お試ししてもらうのが一番ですかね。まあ、基本的にこう各社のお試し期間みたいなのを設定されたりとかするので、まあ、もうとりあえずやっぱり細かいところ違うんですよね。例えば管理画面の使い勝手とか ありますし、まあ、あとはあの我々だったらちょっとこう気持ち悪いおじさんのキャラクターがいるとか、あの楽しいキャンペーンをやってるとか、そういうのもあるので、まあ、なんかそういうノリが好きとかそういうのでも全然いいんで、あの結構あの合う合わない、このノリ合うなとかそういうのでもいいですし、なんとなくこの担当者の中の誰かが好きとかそういう理由でもいいので、あのなんかそういうところでも見ていただけると面白いのかなと思ってます。大丈夫ですか。本当見た目分かんないと思うんですけど、僕らしか分からないような違いがあったりですね。例えばあのワードプレスを動かす上で MySQL を必ずデータベース使うと思うんですけども、あの同じサーバー、自分のサーバーの中にその MySQL がいる場合と、あの他のところに大きな MySQL を用意しておいて、まあ、そこを共同で使ってもらうような、レンタルサーバーの方式とか、あと同じようにメールとか、もう自分の部屋の中に、まあ、メールがある場合と、まあ、そこの、サーバー、別のサーバーを共有するような形でメールが動いているようなサーバーと、まあ、それぞれ、一長一短あると思うんですけれども、まあ、それによっても値段がだいぶ変わってきますんで、あのまあ、メール使わない人だったらいいんですけど、例えばあのワードプレスと企業サイトなんかをされる場合ですね、あの、まあ、メールとさあのウェブが一緒に動いてると、片っぽ落ちると、例えばウェブを攻撃されるとメールもダメになってしまうサーバーが、結構あったりしますので、まあ、どういうふうな利用方法をするかというのをちょっと、いろいろ考えていただいてですね、まあ、ウェブだけだったらまあいろいろやります、メールも使いたいですというのに合わせて、選んでいただければいいかなというふうに思います。では時間的に多分最後になると思いますけど、 PHP のバージョンを上げてもいいのですが、プラグインに影響があると思い躊躇しています。こういう人どうしたらいいですかね。これなんですけれども、
その躊躇するプラグインを捨てればいい。そうですね。7.3 で動かないプラグインはもうずっとメンテナンスされてないんでやばい、うん、だ似たような機能を持ってるプラグインはいくらでもあるんで、あとちゃんとメンテナンスされてるプラグインを選び直してやった方がいいですね。そうですね、先ほどこのホストコミュニティの中でもスラックがあるって言ってますけども、プラグインやめてほしいよねっていうプラグインが結構いくつかあってですね、本当にひどいプラグインに関しては各社のお知らせページとかにこういうプラグインを使われている方へというふうなお知らせが出てることがあります。なのでサポートページなんか結構、自分が困らないとあんまり見ることないかもしれないですけども、お知らせのページを見ていただくと、非常にですね、そのワードプレスを使う上でも安全に使える、ヒントみたいなことが書かれていますので、ぜひそういう情報も参考にしていただければなと思います。結構ポピュラーポストとかやめてほしいですよね。やめてほしいですね。よくこの中使われてる人気記事を横にこうサイドバーとかに出すようなプラグインが皆さん使いたがるんですけども、あれがすごくサーバーに負荷をかけてですね、暴れたりすることが非常に多いので、リンクリレーをチェックするプラグイン、はいはいはい、ずっと回ってるんですかね。ずっと回ってる、もうセルフ DDoS をやってる自分で自分のサーバーにひどい結構そういう情報もあるので、各社お知らせのページとか見ていただければと思います。そろそろ時間になったんですけれども、このメンバーもそうですし、上の方にブースを構えているメンバー、多分懇親会とかにもいると思います。これちょっと派手な、トレーパーカーを着ているメンバーが、いろいろうろうろしていると思いますので、皆さんいろいろご質問あるかもしれないですけれども、ちょっと聞くのが恥ずかしいなとか、こういうところで聞くのが恥ずかしいなと思っておられる方も、ぜひ個別にですね、お声をかけていただければと思います。なかなかこうホスティングのメンバーが一度に会してですね、うろうろしていることもないかと思いますので、ぜひこの機会をご利用ください。では皆さん45分間ご清聴ありがとうございました。ホスティングのメンバーの方もありがとうございました。